阪神ファン、まだまだあれは信じることができない。優勝するチームの勝ち方やったぞ今日。まだ早いわ。さすがにもう決まりやろ。まだ油断するなよ。広島戦10試合やんねんぞ。やっぱどんでんだよな。何がいいって相手がどんでんを意識すぎて空回りする。巻き得て駅08の巨人みたいな対抗馬おらんしな。このまま五分でも優勝やろ。後で晒すためのスレね。陰湿やわ。とりあえず来週マジックつけてからやあれの話は。マジックついた瞬間意識して弱くなるとかありそうやな。地味に佐藤がまた不調モードになってるのが不安や。いや今年はもはやこれが通常モードか。高梨誘い出すためにチラ見せ糸原したのはすごいと思ったわ。糸原そのまま立たすんかなと思ってた。折と勝敗同じやってな。そら強いわ。まだわからんけど、ほんまに優勝したら涙止まらんと思う。ちょっと前までの巨人ならここで3立てかましてきた。今年はガチのマジでダメやわあれ。横浜が落ちていっててよかったわ。今年はタイマン系のミスはあんまり見てない気がする。単に下手くそなエラーはあるけど。島本の時の佐藤なんやあれ。なんであんな落ち着いてからすごい送球すんねん。マジで佐藤の送球じわじわやばくなっていってるの怖いわ。最近何か送球ででかいやらかししたっけ。石井の捨てが痛すぎる。森下警戒されて四球増えてきたな。島田、もう許されたよね。佐藤は来年覚醒する。断言するわ。お前ら覚えとけよ。コミュニティにて期待の選手や使ってほしい選手、試合の感想や他球団の話などファンの方々と盛り上がれたらと思っています。阪神ファンだけでなく他球団ファンの方もぜひチャンネル登録お願いします。あ、もちろんコメントと高評価も。